キッチンハイター飲んで吐いたっていう曲です。逆に言うと僕にとってもその時間ってすごく大事だし、うん、人生の中の、うん。だけど、そういう風なのも相手も一緒で、相手の大切な人生の命をいただいてるってことが、まあ、すごい一番でかいんですよね。オンリーワンチャンネル。はい、オンリーワンチャンネル始まります。大中です。よろしくお願いいたします。このチャンネルはですね、まあ、所長様、まあ、100人の、まあ、インタビューリレーションという形で、まあ、進んでいきまして、まあ、その中で、覚悟の瞬間、そして、オンリーワン、そして、パワーソング、そういったものを伺いながら、まあ、人となりですね、まあ、ご紹介させていただくという、まあ、チャンネルとなっておりまして、まあ、今回はですね、もう、ほんとめっちゃ楽しみにしてました。はい、ということでご紹介させてください。もうね、さっきね、ちょっと打ち合わせで、ね、肩書き伺ったんですけど、まあもう、これはもう自由人ですわ。もうね、もう何やってるかわからん。でも、本当にこう、社会の影響力がね、もう本当に大きな方でいらっしゃいまして、次世代的な生き方っていう形で、大丈夫です。をされていらっしゃいます、しんのすけさんです。よろしくお願いします。はい、どうも、よろしくお願いします。しんのすけです。よろしくお願いします。さすがタレントさんのトークに感じですね。いやいや、横で撮るの慣れてないんですよ。最初どこ見ていいんかみたいな感じなんでね。すいません。どうしようかなと思いましたよ。まあ、この間で慣れていければな。あ、もうぜひぜひぜひ。オンリーワンチャンネル。まあ、今日は、実はね、お笑いのね、昔、仕事もしてたということもありますので、ちょっと、お笑いライブ的な感じで、30分いけたら。いや、ちょっとハードル高いです。どんだけハードル上げるんですか。いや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 、今日はちょっと上げまく言いますからね。まあまあ、本当にしんのすけさんのね、本当に魅力たっぷりでね、今日はお届けしたいなというふうに思ってるわけなんですけど、あ、そうだ、これも言っとかなきゃダメだ。ちょっと硬くなりそうだったら、言ってくださいね。はい、あ、わかりました。ちょっと、突っ込んでいいんですよね。そうそうそう。お前そこちゃうねん、みたいな感じで、ね、言っていただければ。というふうに思いますので、はい、ぜひお願いしたいなというふうに思います。はい、お願いします。オンリーワンチャンネル。まずですね、本当にめちゃくちゃすごい肩書きなんですよ。で、私が実は入り口はもちろんタレントさんということと、あとはその17ライブですよね。まあそこの絡みからのスタートになるんですけど、できたダイジェストで、まあ30分番組しかないので、3分ぐらいかな。で、ぎゅっとなんかこう、詰めていただくといいかなと。3分詰めれるかなぁ。まあ、ぜひぜひぜひ、まあ、ちょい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 出していきますので、どんなお仕事、肩書きみたいな、ちょっとそこ教えていただきたいんですけど。はい、あ、そうですね。はい、オンリーワンチャンネル。今現在、芸能事務所フルタッチプロジェクトという、事務所で、はい、日本一喋る占い師として活動させていただいている傍ら、はい、現在ですね、会社を2社やっておりまして、はい、1社が中国との貿易、うん、はい、で、もう1社が、ま、これこそ時代のすごい最先端なんですけども、はい、ライブ配信業を、うん、営んでおりまして、はい、現在そのライブ配信業っていうのは、ま、自宅でもどこでも自分自身を表現して、うん、で、応援してもらえて稼げる、はい、うん、そういうようなライブ配信アプリ。今ですね、現在、うち所属が620名。すごい。いるような形です。はい。理念としましては、ライブ配信を通じて、豊かな自由人を生み出していくと。うん。うん、そういうような形で、まあ、動いているというような感じですね。なるほど。はい。すごい、3分以内に収まってる。多分今ので1分半ぐらいだと思います。いや、でもね、これが今の話の10分の1ぐらいですからね。そうですね。はい。うん、で、ちなみに僕、620人、まあ、所属って言っていいのかな、の中の、もしかしたら引っかかりそうな人の一人でいう感じ？いやー、もうそうですね。はい、大地さんもまさかこれから配信を始められるということで。はい。とも楽しみにしていただきたいなと。いやいやいや、もう配信の話もめっちゃしたいんですよ、これ。めちゃめちゃしたいですよ、今日。いやー、はい、多分いろんな本当切り口があるので、はい、まあちょっと、ちょいちょいこうつまみながら、まあダイジェストでいきたいなというふうにも思いますけど、はい、まあでも一番気になるのは占い師さんかな。はい、日本一喋る占い師。ああ、そうですね。やっぱりその、なんていうかな、そこに行くまでの変遷みたいなものをちょっと知りたいんですけど。変遷。オンリーワンチャンネル。まあまあ本当に僕結構ですね、人生、紆余曲折が多かったんですけども、うん、まあもともとミュージシャンになりたくて大学に東京に出てきて、はいはいはい、まあ関西出身なんですけど、うん、そこからまあ挫折してお笑いの道に行き、うん、で、お笑いの方面からいろいろあって、そこから占い師になった、はいはいはい。っていうような感じでだいぶ端折るとそうなんです。すごい、はい。やっぱりプロがね、こう、ギュッと縮めてくれって言ったらそれ通りいけちゃうってこと、ね、まあまあそれはそうです。TPO 考えますから。TPO。さすがだ、はい。マジで。チャックめっちゃ考えるんですよ。こういう仕事って。いや、まあそうですよね、はい。まあでもね、そう。それでいつもね、ちょっと今、はい、いつもオーバーしてて、僕いつも怒られるみたいな。はい、ああ、そうなんですね。どうしてもね、聞きたくなっちゃうんですよ。はいはい、はい。さらに深掘りみたいな感じで行きたくなっちゃうんですけど。はいはい、でもその、占いの仕事を今その10年ぐらい。そうですね。やってらっしゃるっていう話だったじゃないですか。普段どういうところでやられてたりするんですか？オンリーワンチャンネル。
今はもう番組とかそういうところぐらいしかは出てないですね。で、直接こうやってね、お会いさせていただいた時に、はいはい、まあ占ったらいいみたいな感じで、僕自身もそこまでなんかこう、個人鑑定をしているわけではなくて、はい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 、ただスタートは、普通の占い師さんと全然違うような角度から入ってます。どんな感じだったんですか？基本的に占い師さんになる人って、まあなんかあの、学校で勉強して師匠について、で、占い館で働くっていうような、はいはいはい、テンプレのような感じの展開があるんですけど、はい、当時まあまあいろいろあって占い師を志した時に、ただ占い師ってどうやってなったらいいかってことわからなかった。はいはいはい。わからない僕は、占い師イコール道端にいるっていうイメージしかなかった。なるほど。だからもう何も知らない僕は、もう言うなれば段ボールにあなたのこと占いますって書いて、それで道端にもう地べた座って、はいはいはい、それでこんにちはみたいな。で、路上でずーっと何でも占ってきたんですよ。はいはいはい。だからもうそれこそね、一年、まあ目の時、まあほんと新人の時は、もうそれこそ当たってないってボロカス言われたりとか、殴られたり蹴られたりとか、汚い液体をかけられたりとか、まあいろいろあったわけですよ。こっちの筋の人間連れて行かれたりとか、ね。ほんまに結構ね、まあ経験としてはすごい濃い。道端にいると、はいはい。っていうのをやってたら、もうサバイバル占い師なんで、なんで1年経った時にはもう占いが全然もう外れなくなってきた、はいはいはい。外すと生きていけないみたいな感じで。なるほど。なるほど。なるほどね。そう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 。面白い。オンリーワンチャンネル。で、しかもその時の生活って言ったら、なんか友人の住んでる一軒家の廊下に寝泊まりするような生活だったんで、それで路上に出て行ってみたいな感じの。だからもう結構1年目はもう鍛えられましたね。すごい。それこそ本当に中高生とかにね、なんかホームレスみたいな、お前みたいな大人になりたくないわ、クソみたいなこと言われたりとか、あとはなんか親が泣くぞって言われたりとか、まあね、そういうのいろいろあったんですけど、それ以上に占いに来てくれて、しんのすけさんの一言で、すごい人生救われましたって言われるその一言とか、ありがとうって言われる感謝、感謝の言葉で、もうその全部が吹っ飛ぶぐらい。まあまあ、それで、まあやってきたっていうのが今ですね。オンリーワンチャンネル。すいません、これぶっちゃけたこと言うと、なんていうんですかね、こう、しんのすけさんって、もともとはあんまり喋らない人ですよね、多分ね。そうっすね、はい。うちにいるとあんま喋らないですね。ですよね。はい。なんで、まあ別にこれスイッチが入ってるってわけじゃないんでしょうけど、なんだろうな、そこのご自分の、まあこれちょっと覚悟の瞬間って話にもまた進んでいくんじゃないかなというふうに思うんですけど、なんかこう、自分が違う自分なんか慣れるみたいな、多分そのスイッチの入れ方みたいな多分あるんだと思うんですよね。そこって、ご自分の中でこう、どういうふうになんか思って、うまくやってらっしゃるっていうか、オンリーワンチャンネル。まあなんか意識的にやってる、ところもあるんですけど、まあでもやっぱりその舞台だったりだとか、あとはこうやってこうカメラが向いたりとかすると、はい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 、やっぱ何かしらスイッチは入ったりする、モードが切り替わるとかですね、はいはいはい。で、結構やっぱり僕自身も、まあ舞台立ってたりだとか、やっぱりその番組とか出て喋る、まあとにかく喋るっていうイメージがあるから、はいはいはい、よう喋る人なんかなってすごく思われがちなんですけど、普段の生活ではほとんど聞き役なんですよ。面白い。なるほど、なるほど。まあまあ、興味があるっていうのもあるんですけど、なんかよく言った、まあ、これすごい褒め言葉で言ってもらったら、聞き上手だねって言ってくれることが多くて。そう思う。なんかね、喋りたくなっちゃう、ついつい。ああ、本当ですか。っていう感覚、なんかね、待ってくれてるんですよね。こう、聞いてくださってるっていうか、なんで、実は打ち合わせの時に、すいません、5分で終わらせますとか言ってて、僕多分1時間ぐらい喋ってるんですよ。本当ごめんなさい、ね。いや、全然大丈夫ですよ。なんかね、そういう雰囲気は、これ作られたものじゃないですよね、多分ね。もともと持ってるものです。オンリーワンチャンネル。結構鋭いなと思うのが、僕実は多分これって、路上の占いで身についてもらってます。もう占い師って基本的には、はいはい、その来てくれた人のお話を聞く。で、よくよう分かってない新人占い師とかって喋りたいから、はいはい。だからあなたこうした方がいい、こうした方がいい、これダメだとか言うんですけど、基本的には来る人って聞いてほしいし、うん、共感してほしいんですよ、うん。で、その中で必要な言葉一言をかけてほしい。はい。っていうような感じなんです。その多分スタンスが多分まあ、基本的なそのコミュニケーションの部分にまあ身についてるけど、はいはいはい。っていうのがあるかもしれないです。それって多分、あれですね、はい、しんのすけさんの気質に、その占い師って仕事が、はい、まあ、合ってたってことですある意味言うと。ああ、それはでも。もともと持ってるものっていう。ああ、ただ僕ね、占い師やる前はでは、僕結構自分のことばっかり喋りたいです。自分こうなんすよ、ああなんすよ、みたいな感じで、もう人の話に興味ないみたいな。
っていう感じのスタンスだったのが、占い師になることによって、まあ、多分きっと、その人から必要とされたりするありがたみだったり、喜びだったり、やっぱ感謝される、うん、そういった喜びを知ったのと、あとはその一人一人のその人生を垣間見させていただくことによっての、自分の興味や好奇心や学び、多分そういうところがでかかったんじゃないかなっていうのが。オンリーワンチャンネル。だから、それこそその、占い師って先生って言われる人じゃないですか。はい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 、なんですけど、僕自身、師匠っていうのはいなくて、うん、占い教えてもらった師匠もいなくて、はいはいはい、うん、なんですけど、なんか先生って呼べるのは、今まで来てくれた目の前のお客さんの一人一人だなって感じることがすごく多いんですよ。なるほど。これなんでかって言ったら、向こうはもちろん占い師として通ってきてくれてるんですけど、その方一人一人に人生のバックボーンがあるわけですか、うん、数十年の、うんうんうん、それでこのタイミングでこういう風になってこういう考えを持ってこういう風にこうね選択人生選択したらこういう風になるっていう、うん、いうのはすごい統計としてもすごく見させてもらうし、はいはい、その人の人生を新之助という、まあ、占い師という立場が、まあ、垣間見させていただくことによって学びが多いんですよ。だから、それこそ僕自身がその占いを、まあ、今ね、ありがたいことに頼っていただける方すごく多いですけど、やっぱその、占いでつけた技術だったり知識っていうのが、まあ、もちろん本で学んだことも、そりゃあまあね、基礎だったりとか技だったりとか覚えますけど、一番は来てくださった方々一人一人の人生から学び取ったものだなっていうのはすごく思ってて。オンリーワンチャンネル。だから僕もね、やっぱりそのまだまだ若造なんで、あの周りの友人のあの占い師に比べたらもう20下30下なんですよ。あ、なるほど。だからその当時の僕、20代の僕が占い師としてやっていく、その周りの人たちと肩を並べていくために何が必要かって言ったら、圧倒的に経験では負けている、うん、だったら鑑定人数だなっていうところみたいです。あ、はいはい。なので、あの、それこそ、1年間で、まあ、数千人も見てて、今までもう10年間で5万人見てるんですけど、5万人って普通の占い師からすると、だいたい8倍から10倍って言われてる、まあそうですよね、数字なんですよ、はい。なので、そのやっぱり見させていただいた方々の人生をたくさん見てる分だけ、やっぱりその、人生について分かった。大事なこと分かった。人生がその時の一理由じゃなくて、長尺で見ることの大事さがすごい分かったというか。ってところかもしれないですね、自分が出来上がってるっていうのは。すごいな。でも今のね、聞いててもやっぱ思うと思うんですけど、その、こう、散りばまってるそのキーワードが、めちゃくちゃ刺さるんですよね、こっちに。例えば、その長尺で見るとかね。で、僕も今、あの、まあ、これ毎回、あの、よく言ってるんですけど、その方の、なんか、ワンワードみたいなのを実は今、あの、お伝えさせていただいてるんですけど、預けたいってこう思っちゃう。ああ、なるほど。まあ、しんのすけさんだったら、もう預けられる、みたいな、そういう感覚。まあ、でもよく言われてません、そういう、あの、お客様というか、そういった方々が、そういうふうに声かけられませんか。オンリーワンチャンネル。ああ、まあ言われること多いですね、すごく。なんかまあ信用できるし、信頼できるし、やっぱ占いっていうものは信じてないけども、新之助さんやったら信じるみたいな。っていうように言ってもらえるのはすごいありがたいなっていうのは。すごく思う。占いのその世界が作ってきたイメージっていうものと、はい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 、で、そういうイメージを持たれてる方とお話ししたりとかすると、うん、そのイメージが変わるっていうふうに言われることは多いですね。なんかね、まあもちろんその占い概念っていう部分でいくと、まあ、さっきもおっしゃられたように、あなたはこうだからこうで、みたいなやっぱ話いいじゃないですか。で、まあちょっとだけ私もかじったこともあるので、なんつうんだろうな。こうその話は本読めば分かりますっていうのをなんか堂々と喋ってるのはいいんですよ。喋、ってるのはいいんだけど、押し付けてるっていうのがすごくね、僕は嫌だったんですよ、この業界に。そうですね。でも、しんのすけさんにね、こう出会えたことによって、多分ね、見てる方々も多分変わると思うんですよね、感覚が。あ、うん、多分そこがやりたいところなのか。オンリーワンチャンネル。いや、まさにそうですね。やっぱりイメージをこうね、変えていくっていうものも一つなんですけど、うん、占いっていう、まあ、統計から取られたもんだったりするわけですよ。はいはい、例えば私自身は占いから教えてもらうとすごく多くて。うん、ただ何かって言ったら、その人の人生の傾向を見ることによって、うん、なるほど、こういうふうに選択するとこうなっていく。この考え方を持ってるとこうなっていく。はい、ってことは、こういうふうな思いを持ってこういうふうにやっていった人はうまくいくっていう、成功哲学を学んでいく部分も多いですし、あと何よりも、他人の価値観を尊重することができるようになったんですよ。僕ももともとその、若い時期はほんまに価値観を押し付けがたくて、こんなことしない奴がバカだとか、アホだとか、こういうふうなことしない人間は間違ってるだとか、っていうふうなことを結構押し付ける、相手に意見を押し付けるタイプだったんですけど、自分の大事にしているものが、相手にとって必ずしも大事にしているものとは限らないし、
相手の大事にしているものを自分自身が大事にしてあげない限り、コミュニケーションも生まれないっていうところに気づいてます。なるほど。ここが一番大きかったかもしれないですね。それを感じたタイミングが、はい、その、まあ、その覚悟の瞬間や時のタイミングですか、ね、まさにそうですね。すごい。オンリーワンチャンネル。まあでも、それって、まあさっきの話じゃないけど、こう、まあ要は、そのお客様に教えられて、なんかそれがなんかこう蓄積されてって、今の篠福さんができてるっていう感じでいいと思います。まさにそうです。はい。いや、すごい。だからもう僕の言う画というものがもうすでにもうほぼなくて、僕はただのベースで、はい、その上で自分自身を形成してるのは、出会ってきてくださった方々お一人お一人のエッセンスなんですよ。だから僕の芯っていうものを持ってて、その幹となって、はいはい、で、あの枝にバーッとこうついてる、そのね、果実だったりだとか、草花だったりとかって、そういうのはもういただいた人たちの一つずつエッセンスできてるっていう感じですかね。それを僕というフィルターを通して、まあ言うなら咀嚼したりだとか、ね、あの、露紙でこして、それ残ってるのが今の僕みたいな感じのとこかもしれないですね。いや、すごいな。ちょっとびっくり。オンリーワンチャンネル。まあまあ、じゃあそんなことで、ええ、ちょっとここでですね、あの、ちょっとブレイクをさせていただきたいなと思うんですけど、パワーソングを、はい、伺いたいんですけど、ええ、何やら、まあもちろんね、あの、もともとあの、歌い手さんだったということもありますので、はい、ここは、僕からリクエストしちゃっていいんですかね。ああ、はい、パワーソングについて話をしろと。あ、そうですね。ということですね。はい、ちょっと真剣に語ってしまったものなんですけど。いやいやいや、はい。そうですね、僕のそのパワーソングっていうのは、まあ、もともとその音楽を、まあ、僕も実際ずっとやってて、うん、で、まあオリジナルソングもね、もう本当に100曲超えるぐらい、作ってきたんですけど、はいはいはい、その中で、まあもうオリジナルソングだって恐縮なんですけど、まあいつも自分自身に力を与えてくれるのは、うん、僕のオリジナルソングで一押しの曲、はい、キッチンハイターって曲なんですよ。おー、はい、キッチンハイター、はいはいはい、はい。その曲はですね、はい、本当に十数年前に作った曲なんですけど、夏の暑い日に、まあ後輩と電話してまして、で、まあ、夏暑いからね、電話ずっと流れてまして、喉乾くわけですよ。なんで、ちょっとなんか喉乾いたらね、なんか飲んできますわって後輩が言って。それでまあなんか机にあるなんかドリンクをガツン飲んだんでしょうね。はいはい、そしたら、電話越しに、おろろろって声が聞こえてきて、はいはい、大丈夫か、何が起こったんや、はいはい、です。後輩が、いやなんかわからへんけど、水やと思ったんですけど、なんか違うもの飲んでもたみたいですよ。そしたら妹さんが、兄ちゃん、それ飲んでるの、キッチンハイターです。すごい、はい。そう。で、キッチンハイター、飲んでハイターって曲があった。っていう曲があって、はい、この曲ね、まあ、今のそのワードだけだとめちゃめちゃくだらないんですけど、リズムに乗せることによって、めちゃめちゃ盛り上がるんですよ。聞きたい。めっちゃ盛り上がるんですよ。マジですか？すさまじく盛り上がって、はいはいはい、で、もうどんだけシーンとしてる会場でも、この曲歌うとめっちゃ上がるんですよ。っていうめっちゃパワーソングがあるんですよ。だからパワーはもう自分の中でめちゃめちゃ上がるし、はいはいはい、自分がこのなんかすごいその、ライブするね、うん、人間ってやっぱその会場の雰囲気も結構感じるから、はいはいはい、うわ、なんか全然上がってないお客さんだなと思うと、うん、上げづらいなーって思うところもあって、自分を鼓舞できる曲、はいはいはい。で、自分鼓舞できるし、会場もめっちゃ遠いから、うん、でもお互いパワーソングみたいな。すごい。だからもう字のごとくパワーのソングですよ。もう力技。はい。素晴らしい。っていうような感じかな。ちょっとその、サビなのか、ワンフレーズ聞くことってできるの？ここで歌うんすか？拷問に近いっすよ。すいません。いやでも、ね。すごいよ。まさかの。いや、ここまで、なんかバッと盛り上がったならば、はいはいはい、そばすって歌ってくれちゃったらなんかいいなって。オンリーワンチャンネル。もう勝手に歌いますよ。キッチンハイター飲んでハイターって曲です。この曲です。いやー、これちょっとね、はい、やばい。ライブ会場で聞いたい。ライブ会場で聞いてください。これで面白いことに、はい、老若男女全方位で受けるんですよ。でもね、わかる気がする。そう。その、なんか面白いとかそういう世界じゃないな。なんか、こびりつくんですって。すごく。で、しかも、やっぱり、どんだけ時間が経っても、うん、10年以上経っても、はいはい、やっぱ言われるのは、キッチンハイターの曲で、の人ですよね、とか言って言われるんですよ。だから、何十年こびりついとんねん。すごいな。こびりついとんねん。これなんか CM 来てもいいぐらいなんだけど。キッチンハイターから、いや、飲むな言われるじゃないですか。おかしいでしょ。出さ、絶対アウトのタイプでしょ、これ。いやいやいや、でもだって、そんだけ言ってて、そんだけ影響力与えてたらば、どんだけ売り上げに貢献してるんですか？いやいや、売り上げじゃないですよ。売り上げ。これ聞いて売り上げるわけないでしょ。来ちゃえ、飲んで吐いたですよ。飲んで吐いたい。飲むようじゃないですよ、そもそも。混ぜるのは危険ですよ。危険なタイプのやつですから、本当に。オンリーワンチャンネル。やばい、ちょっとね、そこは、
原曲聞きますわ。聞いてください。すごいわ。まあまあまあ、じゃあそんなことで、ちょっとその後半このまま入っていきたいなというふうに思うんですけど、散々、どうぞ、散々ですね、こう、まあ、占いの話とか、まあ、キッチンハイターの話とか、でも今日でもね、全部終わってもキッチンハイターしか見直せない。絶対そうでしょ、皆さん。僕の話した内容全部忘れてるでしょ。前半めっちゃすごいこと言ってんだけどね。いやー、もうカッコつけたかんすわ、僕、ね。ダメやな、思って。いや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 、まあまあ、そんな中で、やっぱりその、なんかライブ配信の話はやっぱ聞かなきゃいけないなって僕思ってるんですよ。はい、ああ、なるほどですね。そうそうそう。なんでそこに行き着いたのかと、今、それを、やることによって、どんな影響力をこう与えてらっしゃるのかっていう、まあ、ね、さっき620人って話もありました。そこら辺ちょっと教えていただきたいんですけど。わかりました。はい。オンリーワンチャンネル。やっぱりライブ配信っていうもの、まあね、ちょっとこう遡って話をすると、うん、まあ、ざっくり最初に僕がその音楽、お笑い、そして、占い師、うん。まあ、占い師っていうか、まあ、書道占い師なんですけど、書道家の面も。はいはいはい。で、こういうの芸事でずっと、まあ、生きてきたんですね。はいはい。で、まあ、今、占いタレントとしてやってますけど、うん、僕らの時代は、それこそ、路上ライブとかを積極的にやる人間も多くて、うん、で、それこそ僕が、本当にそれこそ路上に出始めたのが高校3年生の頃かな、はい、だったんですけど、その当時は、同じ世代に、まあ、そうやってこう、武道館を埋めるだとか、東京ドームでライブするだとか、で、メジャーデビューするみたいな感じの、芸事で夢を持ってる人間が周りにめちゃくちゃ多かったんですよ。で、なんか、それこそね、僕は今はもうすごい幸せなことに芸事でね、一本で食えていけてるからすごい幸せなんですけど、僕の周りのほぼ 95% 以上が途中で辞めてったんですよ。で、辞めてった理由っていうのは皆さん、やっぱり、お金だったり、はい、やっぱりその守らないといけないものがあって、だからそれこそね、途中で家族持ってやっぱ家族養わなあかんだとか、やっぱりアルバイトずっと続けてて東京に出てきて役者ね目指してきたけれども、アルバイトの人生になってきて、東京に俺アルバイトしに来たのかみたいな感じになって地元に帰っていく夢半ばにっていう人間がめちゃくちゃ多かったんですね。今みたいにね、なんか YouTube で発信するとか、なんかとかっていう風な感じのがその当時なくて。はい、そうした時に、なんかもう僕の周りの人間をどうやって勝たすことができるやろと思ったんですよ。で、それこそ、まあ、僕 YouTube のコンサルティングも実はやった時期があって、爆速で1日で数百万の再生回数を生み出す技みたいなのをやったんですよ、実は。で、その時に、まあ、なんか、いろいろ周りの人間、才能あるのにね、こう、お金の問題で辞めていく人間、たくさんおる中で、どうやって食わしていけるんだろうな、と思う時に、一回その、インターネットの媒体に、すごいこう、まあ、イメージが湧いたんですけど、まあ、僕もそれこそ YouTube のことについてめちゃめちゃ研究したんで、YouTube じゃないよな、と思ったんですよ。その一人を食わしていくの。はいはいはい。なんでかって言ったら、それこそ、大地さんも YouTube のチャンネルやってはるのがわかると思うんですけど、はいはいはい、ワンオペってきついです。死にますよ。正直。編集、企画、もろもろ場所とか人とかではあると思うんですけど、一人無理なんですよ。正直。だから、YouTube じゃないなって思って。はいはい、その時に。じゃあどうやってその人たちにファンをつけながら、それをマネタイズする方法があるかって思うんですよ。その人たちの才能があるのにもかかわらず、飯を食えない、続けていけないのは、この世の中にその人たちの才能を測る、金銭で測る物差しがないからだなっていうことを気づいたんですよ。じゃあどうするって言って、YouTube じゃないやろ、インターネット、やろ。って思った時に、ファッと思いついたのが、ライブ配信やったんですよ。はいはい、で、ライブ配信やと思った時に、そうか、ライブ配信のことについて、業界についてブワッと調べようと思って、端から端まで調べて、で、その中で、こういうふうな会社があって、こういうふうな会社があって、この会社が一番マネタイズがしやすいとか、この会社が一番こうマーケットが広いとか、っていうことを調べて、ただ調べたのは分かった、データとして出た、でもじゃあどうしようかなと思って、よくあるじゃないですか、なんか武道館でライブしたいって思っても、武道館でライブできる人と、したいっていう人って違うじゃないですか。そんな感じで、ライブ配信のね、業界に入っていきたいと思っても、ライブ配信のつてもないし、どうしたらやろうなって、悶々としてたんですね。そうしたら、たまたま僕の友人が、まあ、本当に旅先で出会った、沖縄で出会った友人の結婚式を挙げまして、その結婚式の時に、隣に座ってた人とすっごい仲良くなって、偶然にも、その人も一人で来て、もう一人で来て、仲良くなって、おもろいな、君、みたいな話して、それで最終的に、っていうか仕事何しても、いるのに、なんかね、最近の仕事やねんけど、17ライブって知ってる、知ってる、ライブ配信ですよ。
あそこにちょっとまあ、役職が。マジでとかそういう仕事今やろうと思ってたやん、はいはいはい、っていう話をした時に、はいはい、なんかええやん、うちじゃあ本社来てよみたいな感じになって、それで本社すぐ呼んでくれて、はいはい、そこでパートナー契約した。すごいな。っていう展開が、もう出会いみたいな。っていう風なところから、やっとこれでもうみんな食わせれると思って、はいはいはい、それで、まあ、今、どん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 こう進めていったら、ありがたいことに業界では結構もう名前が売れてきたというような。なので、それを立てたのが、2019年の12月です。だからちょうど今で1年。1年。はい。なるほど。オンリーワンチャンネル。すごいですね。すごい勢いで伸びてるじゃないですか。そうですね。この業界自体はね、まあコロナもあって、まあまあまあ、僕が運が良かったのは、まあ、なんやろう、今後その時代を見たときに、なんか会社体だったり場所だったりとかにとらわれない働き方で結構してくる人が増えるかなと思ったんですよ。フリーランスだったりだとか、フリーランスで技術持ったり知識持ってたり、自分の人気を売っていく、それをインターネットで交わすみたいな、そのイメージがざっくりあって、だとしたときにじゃあもう IT の方面にちょっと出ていくか、で、ライブ配信も歌詞と繋がって、それで始めたのが早かった。そしてその後にコロナ来た。そして需要も高まったみたいな、ちょっとラッキーボーイなところがあって、だから、あらゆる方向絶対伸びるよな、今後の未来見たときにと思って、フェイト始めたら、そのタイミングで、それをきっかけになるコロナっていうのがバーンってバンってね、それで、やっぱ需要が高まって、で、家でいても人気でね、なんか獲得しながら、もう毎月食えるっていう人たちが増えていったんですよ。だから、うちの会社でも、アルバイトで毎月めちゃくちゃ頑張って15万稼いで音楽活動してた子とかが、もう毎月30万、40万をライブ配信で家で好きなことやってて、稼げるようになったりとか。で、うちの子とかでも月100万とか200万稼ぐ子とかもたくさんいるんで、なんで、あ、やっぱこれ可能性、これやな、っていうふうなところに、まあなんか行ったというかね。オンリーワンチャンネル。まあでもね、今の話の中で多分一番キーワードって、その沖縄の隣の人との会話だと僕は思ってて、でこれなんでかっていうと、その時に、まあ、もちろん結婚式だからそういう会話にはなりづらいっていうのはもちろんありますけど、何が言いたいかっていうと、目的を果たすためにそれから言っちゃうっていう、そのなんか人間関係のそのコミュニティを作ってない、その人と人のそのつながりを作ってない中で話していっちゃうって人多くないですか？ああ、まあそうっすね。実際に、ね。なんかこう、しのすけさんの人となりを知ってもらって、で、ところでっていうのが今回の見解ですよね。はいはいはい。これみんなにすごく僕学んでもらいたいなと、僕はね、すごい思っちゃうんですけど、いかがですか？オンリーワンチャンネル。いや、もうそうっすよね。結局その形式から入るというよりも、僕も人間関係から一緒にビジネスやってる人たちすごく多くて、で、まあ僕もこういうキャラなんでね、なんか誰とでもまあなんかこう話するというか、まあ仲良くなりたいなっていうようなところから動くんで、なんかそういう人とのつながりをまずは第一に過ごしたいなっていう考え方はありますね。だからそれこそうちの幹部とかも今副代表が二人いるんですけど、一人は、すごいお世話になってた友人の、お葬式式やった人、が今、うちの会社の副代になってて、で、もう一人は、大学時代の後輩で、今何やってるのか分からへんけど、久しぶりに電話して面白さで一緒にやろうやとか、感じになったっていうくらい。人間ばっかりなんですよ、実は内部にこう感じたりとかして。で、今、うちの会社がすごい好きでいてくれてる人たちも、やっぱそういう出会いの人たちばっかりというか。なので、まあなんか、今後の時代って面白いなと思うのが、なんか、肩書きだったりとか、やってる仕事や職種っていう風なものの垣根を越えて、対人間のその付き合いだったりとか、面白いね、君みたいな感じのところから、どんどんビジネスとして発展していくスタイルがもっともっと普及していくんじゃないかなと僕自身は思ってるわけなんですよ。まあなんかね、今風の時代に入ったみたいなことよく言うんですけど。ああ、そうですね。まさしくそこの話ですよね。人と人とっていうところですもんね。すごいな。やばい、もうなんか時間があんまりなくなってきた。ちょっと喋りすぎるから、ほんまに。いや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 。オンリーワンチャンネル。ここにちょっと怒涛のようにね、ちょっと最後のオンリーワンと今後と、メッセージで話していきたいかと思いますけど。どうだろう、しのすけさんなんかの、まあ今の話で総称して、これがしのすけさんだ、みたいな。そのオンリーワンって何ですか？ああ、まさにですね、行動力っていうところですかね。まあ、なんか行動力って言ったら皆さんなんか使い古されたような感じだと思うんですけど、僕のそのモットーっていうのは、当たって砕けろ。まあ、要するに試行錯誤ですね。を最高速でやりきるっていうのがあるんですよ。でも、当たって砕け、当たって砕け、当たって砕けて。だから最初何の知識もなくても、こう、とにかくやってできへんくて、やってできへんくて、の繰り返しを続けて、改良していったらいつか必ずできるって思ってるんですよ。
だから、そこの言うなれば行動力の最高速を出すことにおいては僕自身はすごい構築できるところかなと思ってます。でもその最高速で行ってるのに、この一人の人をすごく大事にするじゃないですか。その時間もすごく大事にされるし、すごいバランスの取れてる方だなっていうのが私の印象です。いやー、ありがとうございます。本当にすごいな。なんか、僕はそれこそ本当にその人生って限られてるじゃないですか。それこそ、やっぱ占い師やってると、いろんな人たちの人生で生きて、生まれてから死ぬまでを見て、で、亡くなっていった人たちをたくさん見てるわけですよ。はい、思った時に、人生において、何を大事にしないといけないかっていうところがすごく明確に見えたというか。なので、この限られた人生の中で、まあよく使い古された言葉ですけど、会える人と限られてるって、本当に限られてて。うんうん、でも、ご縁を持った人たちとの時間って、無駄にしたくないじゃないですか。そうですね、そうです。ね、紹介されたり、お会いしたりとか。なんで、やっぱりその一人一人に対するリスペクトは必ず自分自身はしっかりと持ち続けたいっていうのはやっぱありますね。では、逆に言うと僕にとってもその時間ってすごく大事だし、うん、人生の中の、うん。だけど、そういうふうなのも相手も一緒で、相手の大切な人生の命をいただいてるっていうのが、まあ、すごい一番でかいんですよね。オニワンチャンネル！あれ、なんだ、その路上の時に、こう、本当たくさんの方に出会ったものが本当に石の時間を作ってるってことですね。まさに、もうおっしゃる通りですね。素敵、いい経験値だ、それは。いや、まあ、じゃあ、そんな中で、今後ですね、まあ、さっきもちょっと触れましたけど、どういう展開、ご自分としてっていう部分でいいんですけど、をぜひ伺いたいんですけど、今後どんなことしていきたいか。オンリーワンチャンネル。まあね、今後ね、やりたいこととかありますよ。目前にあるのはね、まあ、ライブ配信のね、やっぱりこう、を通じて豊かな自由人を生み出し続けるっていうようなところもあるので、本当にその地域問わず47都道府県、まあ、どこでも人気者ができる時代なんですよ。だから、その1市町村、47都道府県1市町村に人気者を作っていくっていうことと、あとは世界中に秘密基地を作っていく。これも僕昔からずっと言ってるんですよ。で、ライブ配信でできるなと思ったの。はいはいはい。それこそライブ配信で地域問わずできるから、うん、いろんな県に今うちのチームができてるんですよ、はいはいはい。特に今活発な福岡チーム、うん、もう福岡で100人ぐらいいるんですけど、はいはい、そういう人たちで集まってコミュニティができて、うん、でイベントとかやったりしてるんですよ、うん。福岡チームもやっぱりこう、ライブ配信者ってね、ダンサーいたり、シンガーいたり、絵描きいたりとか、はい、ね、ナースがいたりとか、ニートがいたりとか、キャバ嬢いたり、まあ、いろんな人いるんですよ。うん。なんで、そういう人たちで、イベント一つ、こう、その県で作り上げたりとか、そういうふうなところに一つ一つ事務所を置いて、で、コミュニティをそこから、その元気のある若者や元気のある活発な配信者たちを中心に、地域を活性化させていくっていう。うん、それが僕の次の目論見ですね。すごいわ。もうなんか、もうでも絵ができてますね。うん、まあ多分もうできちゃう感じでしょう、それって。もう進めてません、そういうふうに。ああ、すごいわ、うん。まあなんかね、もうこのチャンネルの中でもですね、まあそういったいろんな、まあ、あ、そういうものなんだって、なんかライブ配信ってものが、多分知ってく、ね、知ってくださった方も多分いると思うので、まあそういった方々、ね、ぜひね、ま、しのすさんのところにこう、繋がっていただければいいかなと思いますので、コメントとかもらって、何でしょう、直接というかそういった話も大丈夫ですか？あ、もちろんですよ。なんで、まあ僕もね、ライブ配信もね、スポットもそうですし、うん、今後やろうと思ってビジネスとかもたくさんあるんで、うん、あとはね、やっぱりその、経営をしていくだったりとか、今後のため未来を見据えて行動している人っていうのは、僕はもう大好きなんですよ。だからそういう方と、やっぱりその、魂のやっぱり交換をしていきたいというか、熱く語り合いたいというか、なんでそういう、なんかもしね、なんか人いらっしゃったら、僕はもういつでも大歓迎ですね。じゃあ本当にこのチャンネルがそのコネクトになったらいいと思うんですね。いやまさにそういうふうに繋がってくださってる方がいらっしゃったら幸いですね。はい、ぜひ、これ、多分遠慮なく皆さんに書いた方がいいですよ、コメントとかね。はい、そうすることによって、次の未来っていうか、ね、開かれる可能性も十分あるかと思いますので、ね、ぜひそういったので、まあ、ご活用ください。まあ、あとはですね、まあ、チャンネル登録と高評価ボタン、そういったものもね、いただければというふうにも思っております。で、まあ、最後なんですけど、はい、ぜひ、聞いてくださっているリスナー、視聴者の皆様にメッセージをぜひお願いします。はい。オンリーワンチャンネル。そうですね。皆さん今日聞いていただいてありがとうございました。僕自身がですね、やっぱりこう人生変えられてきたのはまさに出会いだったなっていうのはすごく思っていて、小さな出会いから大きな出会いで人生を変えるような出会いっていうものに恵まれたなってすごく感じてます。なので、人と会ったり、人とコミュニケーションを取ったり、やっぱこう、意見を交わし合うことの素晴らしさをすごく僕自身も感じてるので、ぜひとも、皆様、人と出会い、そして人と交流し、人と交わることを、ぜひ、積極的に行っていっていただきたいなと思います。
はい、ありがとうございます。まあ、ということでですね、本当にまだまだお話伺いたいところがあります。また別の機会でね、ぜひ、お時間いただければというふうに思っております。まあ、ということで、今日はですね、キッチンハイター、しんのすけさんでした。はい、どうも。ありがとうございます。そこかいみたいな。すいません。まあ、これ冗談で、本当に自由人ですね、次世代的な置き方、本当にされてらっしゃいます、しんのすけさんとお話を伺いました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。どうも。皆さん、キッチンハイター飲んじゃダメですよ。それではですね、まあちょっと本編が終わりまして、オフショットという形になってるんですけど、まあ実際に私のタレントとしてこれから仕事していると、で、テレビの番組マップを持つと、はい、でいうところまで行って、で、その、プロタッチプロジェクト、プロダクションかっていうところの、結構ね、私はそこに向かいたいなってちょっと思ってたりもしてるんですね。だからやっぱ自分の好きなことって言い方はあれだけど、こう、本当に自分の好きな人たちをどんどんテレビに出してるっていう、企画というか、そういったものをすごくやりたいって思ってるんです。で、今日こういった出会いをいただけて、なんだろうな、すごく夢がさらに現実になるというか、そういったところまで見えてるんですけど、どうですか、私タレントとして、しんのすけさんが例えば僕をプロデュースするとなった場合、僕どうしたらいいですか？ああ、なるほどですね。ちなみにそのなんかタレントとして活動していきたいっていう、はい、その根底にある思いというか、そういったのってどういうものですか？これはちょっと昔の話なんですけど、これよく皆さんにも言ってるんですけど、あなたの夢叶えますっていうプロジェクトが、テレビ CM でもあったし、あと、明石家さんまさんがこう年末とかにやってるじゃないですか。あれが絶対的に社会に必要だなって実は思ってて、それをやれる人になりたいっていうのが僕の本当の信というか、確率ですね。それがテレビの世界だったら絶対できるって、ライブの配信の方にちょっとあれなんですけど、僕はそういうふうに思ってるんですけど、そこでそこに行きたいっていうのは僕の思いです。ああ、なるほどですね。わかりました。そうですね、僕自身、結論から、お話しさせてもらうと、これを続けていけばいいんじゃないかなっていうのは、はい、思います。なんて言ったらいいんでしょうね、時代もやっぱり変わってきてますし、で、影響力の持ち方もすごい変わってきていて、で、僕、矛盾してるかもしれないですけど、フルタッチプロジェクトっていう、事務所で、先輩方もやっぱりそういったテレビをバンバン活躍されてる方々の中にいてて、思うのが、テレビにもうこだわる時代が終わったんじゃないかなって僕は思うんですよ。テレビの影響力も変わってくるし、で、かつ違う今媒体で影響力を持って夢を叶えていったりとかする媒体が今増えてきてます。だから YouTube ってすごくやっぱいいことだと思いますし、で、やっぱりその YouTube に付随して、SNS とかもいろいろ、Twitter だったり、インスタだったり、TikTok とかって、もろもろあると思うんですけども、ああいうところで自分自身がどれだけこう、人に知られて、かつ思いを持って進んでいけるか、っていうところに結果はついてくるのかなっていうのは思うんですね。で、例えば YouTube としても、思いのある YouTube を作って YouTuber として活躍されていくと、やっぱりそれに関して、影響力を貸してくれたり与えてくれる人って出てくるんですよね。例えば自分のそのチャンネルに出てくれる人っていうものがやっぱりそういった世界でもすごく影響力がある、例えば孫正義さんが出てくれたりとか、堀山さんが出てくれたりとかってなってくると思うんですよね、っていう風なところが、今後のそのタレント活動っていう風な上で重要なのかと、いうところはすごく思います。なので、先ほど冒頭に言いましたけど、テレビにこだわらない、多分そこまでそれをしていると、結論、結果として、そこにも行くでしょうしっていう話もあるでしょうし、でもそれよりも何よりも影響力っていうものを持ちましょうっていう話の方が大きいってことですね。そうですね。なので、変な話ね、今、それこそ、西野さんとかいてはるじゃないですか、キングコングの。あの人もテレビに出てないですよね。要するにテレビに固執してない。でも、独自にね、ご自身でなんかいろいろオンラインサロンだとかチャンネルだとか持っていて、いかにそこに早くシフトできるかっていうようなところが今後の、それこそ大地さんがやりたい、志のあるところに向かう近道なんじゃないかなっていうのは思いますね。さすがのなんか次世代的な生き方っていうところなんですよね。そこですね。アップデートしきれてない人が世の中すごく多いので、アップデートをいかに早くしていけるか、で、いかに先手を打っていけるかっていうようなところ。なので、こういうふうに YouTube でいろんな人に会ってっていうのが進められてるのはめちゃくちゃいい活動だと思います。
なので、それこそその業界でいかに突き抜けられるかっていうところがすごく重要なのかなと思ってて、例えば、もう本当にそれこそ、一日ね、毎、もう多分されてると思うんですけど、毎日ね、こうやって対談の動画がアップされていって、はいはい、で、かつ、なんか、面白いね、企画があるなり、飛び抜けたことがやってるなりっていうような感じをずっと続けていかれる方って、絶対、体力必要なんで、はいはい、うん、誰しもできることじゃないと思うんですよ。うん、それを継続していく。ことなのかなっていうのは。ありがとうございます。いや、でも本当に今の話の通りで、なんていうか、本当にたくさんの方々がこのチャンネルに関わろうとしてくださっていて、で、今は本当に自分から出たいって言ってくださる社長さんもすごく多くなってきて、でもそれと一方では、アーティストさんであるとか、なんていうか、スポーツ選手であるとか、そういった方々もこのチャンネルすごく出てくるんです。だからそれぞれの、なんかイベント、まあ、やっぱりやりたいなっていうふうに思ってるので、そこら辺ぜひプロデュースしていただけますか？なんか力貸してね、力になることがあるんであれば、はい、いつも言っていただければ。もうぜひ、はい、まあなんかその、なんていうのか、芸能の世界を知ってらっしゃるからこそというか、その作り方、アレンジが多分若干違うと思うんですよね。普通の、一般のそのイベントの作り方と。そこはもうぜひ、エッセンス、私にいただきたいので。ぜひお願いします。とんでもないです。僕もなんか偉そうなこと言うたらいいですけど。いや、本当にね、嬉しい話です。いやでも本当にこの YouTube はめちゃめちゃいいと思いますよ。はい。もう本当にさっきの話じゃないけど、最高速でいきます。